音楽は顧客に及ぼす影響をしているということで、音楽っていうのはめちゃくちゃ売り上げに直結してます。これ私はなんか適当に言ってるんじゃなくて、ちゃんとですね、いろんな学術論文とかを AI 使ってですね、漁った結果ですね、めちゃくちゃ売り上げに直結するよっていうですね、そういう研究が実際あります。1998年、ノースさんとハーグレーブスさんがですね、やった実験があります。この実験は、レストランで4種類の音楽プラス、あと無音ですね。で、実際に、まあ、どれだけメインのですね、高級メニューをですね、頼んでくれるかっていう、まあ、そういう実験をされたそうです。で、その結果ですね、クラシック、ジャズ、ポピュラー音楽についを流してると、お客さんはね、高いメニューを頼んでくれると。でも、音楽がない売り上げ悪いと。なので、まあ、だから BGM の話なんですけど、BGM をですね、まあ、実際クラシックとかジャズとかね、ポピュラーな音楽とかかけてたら、音楽かけるだけですね、まあ、売り上げと客単が上がりますよと検証されて、まあ、そういう結論が出てますということです。まあ、イメージ的に考えても、クラシックとかジャズとか流れてる店っておしゃれで、なんかちょっとお高そうな、いい感じの店ですもんね、普通にね。でね、有線の J-POP とか流れてる店ダメですよねっていう話。実際、音楽で売り上げ変わりますし、まあ、未だに何にも流してない店はですね、まあ、毎日毎日ね、客単を取りこぼしてるという、事態に、まあ、未だに気づいてないというね、恐ろしい話が実際にこの研究結果からも出てるということです。で、次。テンポの違い、大事です。これ、60bpm と 90bpm でね、bpm って曲の速さですね。スローなやつとね、普通に速いやつって、まあそういう感じで。これは、アドリアン C さんとノースさん、ノースさん、さっきの出てきたノースさんとハーブカウェイクス、ジェニー・マーク・ケンドリックにやって行われた1997の実験です。まあさっきの人たちと一緒です。曲流してた結果、まあどうなったかっていう話なんですけど、速い音楽と遅い音楽でですね、まあ顧客行動が変わりますよということですね。速い音楽は、まあ、感情が高ぶってですね、行動が速い、が加速すると。まあね、早歩きにもなるという感じです。で、遅い音楽は逆です。リラックスで滞在時間が延長するし、歩く速度も遅くなります。確か17%遅くなったのかな。速い音楽比べて、スーパーの歩く速度は。まあでもね、それはそうですよね。なんかね、てててててててなんかかかってたら、思わず早く歩きなし、なんか、てんててんてんみたいな、遅い音かかって、まあ普通に遅く歩きますよねっていう。早い遅いで、まあ当然ですけどね。人間の心理に影響を与えますよ。で、ここで覚えておかないといけないことは、まあ、それぞれ効果効能が違いますので、まあ、早い音楽は、まあ、要するに、早く買って、みたいな、購買を促すとか、あとね、客席の回転率上げたいとかね、食ったらちゃちゃ出てってほしいみたいな、まあ、そういう時は 90bpm とか 100bpm 以上の速い音楽が有効ですよということなんですね。イメージ的に言うとドンキホーテ、ダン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 、キンドンキホーテみたいなね、ああいうドンキホーテもよく流れてますけど、速いとですね、まあね、ポイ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 カゴになんかね、放り込みたくなるみたいな感じよね。まあそういう形で、まあ購入点数は上がりますし、でね、お店もね、ランチ忙しい時にバンバン食べて、パッパッパッと食べて、じゃあ行こうか、みたいな感じ。で、まあ回転率は上がります。が、ただし、高いものは買いません。要するに、家、5000万とかね。車、500万とかね。だって、ドン・キホーテでね、家とか車買わないんじゃないですか。どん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 キーって流れとって、家とか車買わないですよね。なんで、客単、低いものはポンポン放り込むみたいなところはありますけど、客単高いものはですね、逆に、速い、なんか、せかされるような音楽かかってるところでは、まあ、買いません。はい。逆に遅い音楽ですね。まあ、リラックスしてね、ゆったりみたいな。まあ、そういうところでは買います。なんで、まあね、レクサスね、のショールームとか、まあ、私も行ったことないですけど、ああいったところってなんかね、ジャズとかなんかおしゃれなね、クラシックでかかってたりするじゃないですか。まあ、何かかってるかっていうと、まあ、ゆったりとリラックスしてね、しっかりと、一発500万とか一発ね、うん千万とかうん億円のものを、まあ、お買い求めいただくみたいな。そういった時は遅い音楽じゃないとダメってことなんですね。あと、リラックス効果なんで、これは遅い音楽基本的にリピート率の向上ですね。ああ、ここなんか落ち着いていいね、みたいな。で、1時間か2時間ね、落ち着いとって。ああ、ここいいじゃん、また来ようか、みたいな。まあ、そういう落ち着いてリラックス効果を上げるっていう点で言うと、遅い音楽が必要なんですね。購買意欲上げるために早い音楽だけかけててもダメです。ちゃんと TPO があるんで。
どういう場面で顧客にどういう行動を促したいか、もしくはどういう印象を与えたいかで、こうね、テンポが速い BPM が90以上とか100とかね、の速いやつ使うのか、まあね、60とか70の遅いやつ。で、リラックスする、させるとか、あと客単高いものを買っていただくとか、っていうので違います。まあ、これジャンルもあるんですけど、まあね、音楽詳しい人も詳しくない人もあると思うんです。まあ、その辺は、AI で何とでもなります。まあ、結局、こういう音楽、売り上げ変わるんだったら、どうすればいいのかって話になった時に、有線とかのチャンネルとかもあるんですけど、ね、あれ、まあ、金かかりますし、まあ、それに、本当になんか自分の欲しい曲とか、ね、カスタマイズできませんので、そういう意味では、まあ、音楽生成 AI で、自分がね、いる曲をパンパン作った方が早いよねっていうことで、まあ、ここで、音楽生成 AI が出てくることになります。